水をかぶれ、ナイフも刺さるでしょう。避けた、どこへ。すべてを許そう、ニコロミ。なぜなら俺は花から誰一人信用しちゃいねえからさ。お、今回はクロコダイルと決着だ。やっていこう。懐かしいな、このアラバスタ編。結構10年前ぐらいの話だよね。なぜ生きてるんだ。何度も何度もなぜてめえは俺に立ち向かってくる。まだ返してもらってねえから。お前が奪った国を。よし、じゃあちょっとやっていきましょうか。そんな強そうな感じしないけどね。国はこれからもらうんだ。俺たちがここに来た時にはもうとっくになかったぞ。あいつの国なんて、ここが本当にあいつの国。あ、やばい。もっと今リュウさんやばかった。わあ、今の気持ちいいな。昇竜拳みたいなやつ。お、なんだなんだ。え、どうすればいいのこれ。どうすればいいの。そうか、早く決着つけないと。お、壊れた柱から水が出たぞ。もしかしたら他の柱も。お、そうかそうか、クロコダイル砂なんで水が弱点なんだよね。さあこれ柱攻撃できてんのかな。お、オッケー、1個壊したっぽい。しかしだいぶ勝てえなこれな。オッケー、実体化してるぞ。ちょっと水出てる方にちょっと誘導して、こっちまだ出てるから。水かかれ、水かかれ。よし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 、オッケーオッケーオッケー、いいぞ。くそ、あともうちょいなんだけどな。あともうちょい。あー、当たんないかそれ。当たったのか今。どっちなんだ今。当たったんでしょうか。あ、いった。どこの誰だろうと、俺はお前を超えてか。ゴムゴムのデザートストーム、ラスパーダ。ゴム強えな。死闘の末、ルフィはクロコダイルを撃破し、バロックワークスは壊滅。アラバスタの反乱は麦わらの一味とビビの活躍により終結した。束の間の休息と宴に興じるルフィたちだったが、海軍は彼らを捕らえるべく海上封鎖を敢行。ゴーイングメリー号を心配する一味のもとに船は無事だと連絡が入る。その相手は敵として戦ったミスター2ボンクレーだった。ダチだからよ。さらにミスター2はビビを待つという一味の友情に心を打たれ、部下と共に自らおとりとなって海軍の攻撃からルフィたちを逃がす。男の道をそれるとも、
女の道をそれるとも、踏み外せぬは人の道。散らばもろとも誠の空に咲かせてみせよう、オーカマウェイ。ボンちゃん、俺たちおめえらのこと絶対忘れねえからな。一方ビビは一味と共に後悔を続けるか、それとも国に残り王女として生きていくか、一つの選択を前にしていた。その選択に結論を出したビビは、クロコダイルの脅威が去ったアラバスタの国民に向け演説を始める。少しだけ冒険をしました。それは暗い海を渡る絶望を探す旅でした。暗い暗い嵐の中で一隻の船に会いました。船は私の背中を押してこう言います。お前にはあの光が見えないのか。海に逆らわず、しかし船首はまっすぐに、たとえ逆風だろうとも。そして指を指します。見ろ、光があった。歴史はやがてこれを幻と呼ぶけれど、私にはそれだけが真実。そしてみんなー、ビビー、ほら来た、ビビー。船を戻そう、急げ。ビビちゃん、海軍もそこまで来てるぞ。お別れを言いに来たの。今なんて。私一緒には行けません。今まで本当にありがとう。冒険はまだしたいけど、私はやっぱりこの国を愛してるから、だから行けません。そっか、私は印なら罰がいい。なんで、海賊だろ。でもあれ本来相手への死を意味するんだぞ。いいんだ、罰がいいな。ビビ、かっこいいもんな。うん、私もそれがいい。なんでもいいから書けよ、本題はそこじゃねえんだ。これでよし。私はここに残るけど、いつかまた会えたらもう一度仲間と呼んでくれますか。いつまでも長…バカ、返事しちゃダメ。海軍がビビに気づいてる。私たちとビビとの関わりを証拠付けたらビビは罪人になるわ。このまま黙って別れましょう。これから何が起こっても左腕のこれが仲間の印だ。しゅっ、さあ次はエニエスロビー編。エニエスロビー編ってどんな感じだったっけな。寂しい。メソメソすんな。そんなに別れたくなきゃ力ずくで連れてくりゃよかったんだ。うわ、野蛮人、最低。マリモ、わかった、好きなだけ泣いてろ。やっと島を出たみたいね、ご苦労様。ああ、